皆さんこんにちは。チワワンさっチャンネルです。今日は難波の1000日前にあるビアホール行ってきました。ミュンヘンです。ミュンヘンは唐揚げが美味しくて定評ですよね。でも今回は唐揚げ頼みません。メニュー見るとワクワクしますよね。何しようかなって。今ね、ビール祭りやってました。2月の末までやっててね、ビール1杯で1シールもらえます。10枚で1杯無料。それではハッピーラッキールンルン、朝飲み昼飲み夜飲みの皆様、お疲れ様でした。乾杯。街はね、クリスマスのイルミネーションでなんだかワクワクドキドキです。綺麗に飾られたクリスマスツリーやイルミネーション見るだけで本当楽しくてワクワクしますよね。習ってるフラダンスでも真っ赤なお花のトナカイさんはなんていう踊りやってますよ。今回は豚肉のソテー頼んでみました。あとフランクフルト、ドイツです。ドイツ思い出すな。なんちゃって行ったことなかったです。このミュンヘン、私にとってはもうドイツの空間。映画のタイタニック号でもデカプリオと一緒に空飛んだ気持ちになりました。天使にラブソングって映画でもゴスペル一緒に歌った気持ちでした。そろそろドイツから日本へ。ここでまさかの日本酒注文ね。日本帰ってきましたよ。ハッピーラッキールンルン、今日も皆様にとってより良い一日になりますようにお祈りいたしております。ご視聴ありがとうございました。大阪恵比寿橋筋のイルミネーション、なんとも大阪って感じです。ぜひまたね、大阪の方いらしてください。チャンネル登録よろしくお願いします。またね。